写真に写る少年、実は史上最年少の終身刑を課せられたんです。この少年が一体どんな残虐な事件を引き起こしたというのか、そしてその衝撃の年齢とは。はい、どうもアルゴミノリのけんちゃんです。どうも永遠の美少女ヤミコよ。はい、というわけでね、本日はね、終身刑を受けてしまった少年少女スレイズです。少年少女はね、終身刑なんか受けるんですよ。幼くして終身刑という重い罪を課せられてしまった少年少女たちをご紹介していきたいと思います。何やら確かに幼くして一生をかけて償うべき罪を犯した少年少女たち、子供とは思えない極悪すぎる犯行とは。アメリカ史上最年少の終身刑。この事件は1999年7月、アメリカ・フロリダ州で起こります。フロリダでベビーシッターをしながらシングルマザーとして一人息子を育てていたキャサリン。彼女はその日も親友の娘であり、当時6歳のティファニー・ユーニックを自宅で預かっていました。自宅にはキャサリンの他に彼女の息子であるライオネルがおり、そこでティファニーと遊ばせていたんです。仲良くテレビを見ている2人に安心したキャサリンは2階で別の作業をしていたんです。するとしばらくして息子のライオネルがかなり慌てた様子で階段を上がってきてキャサリンにこう告げたんです。ティファニーが死んだ。あまりの突然の出来事に固まってしまうキャサリン。すぐに1階に降りてティファニーの様子を確かめます。するとそこにはぐったりと横になりピクリとも動かなくなった状態の少女ティファニーの姿が。その後すぐに病院に連れて行きましたが、すでに手遅れ。ティファニーは6歳というあまりにも幼い年齢で亡くなってしまったんです。取り調べでライオネルは一緒に見ていたテレビのレスラーの真似をしてティファニーと遊んでたら、ティファニーの頭がテーブルにぶつかってしまったんだ。そしたらそこから全然動かなくなっちゃってと当時の状況を振り返ったんです。冷静だな。この供述から最初は子供の取っ組み合いの遊びが不幸な結果になってしまったがゆえの悲劇だと思われたんです。どんな遊び方してんねん。しかしその供述に反してティファニーの検視結果は信じられないものだったんです。その結果とはティファニーの負った傷は3階建ての建物から落下した場合と同等だったんです。そう、ティファニーはおよそ子供同士のふざけ合いとは思えない量の傷を負っていたんです。検視結果によるとティファニーは5分以上にもわたって激しく打ち付けられ、体中に35箇所以上の傷があり、その上肋骨骨折、頭蓋骨骨折、さらに脾臓破裂、肝臓損傷裂など内臓にも大きなダメージがあったんです。絶対痛いやつやんこれ。これはライオネルが供述した1回の転倒ではありえない損傷だったんです。そのためライオネルのティファニー殺害が故意なのかどうかの裁判が開かれることになります。検察は被告人が故意に殺害したのは明白であるとの見解を示し、さらにライオネルが小さい頃から学校で喧嘩、嘘、脅迫、窃盗により15回も停学になっていたという事実も提示したんです。その結果2001年3月、ライオネルには仮釈放なしの終身刑が言い渡されました。この時のライオネルの年齢はなんと12歳。12歳での終身刑はアメリカでは史上最年少での判決だったんです。その後ライオネルは医師の診断により精神病ではないものの衝動をコントロールする能力の欠如があると判断され、社会的成熟度は6歳の子と同等であると評価されたんです。その証拠に裁判の時のライオネルの様子は裁判にはほとんど関心を示さず、ほぼずっと弁護士の机で絵を描いて過ごしていたといいます。どんな絵描いてんで。しかし12歳の少年に終身刑というこの判決は物議を醸すことになります。その結果2004年1月、ライオネルは終身刑から一転釈放されることになったんです。その理由は前回の裁判時にライオネルの精神状態については議論されなかったというものだったんです。しかし同年2004年9月3日、ライオネルはナイフを所持していたとして執行猶予中の違反となり2度目の逮捕。その後ライオネルは自宅に帰されますが、家出し2005年5月、友人のアパートでピザ配達にやってきた店員を銃で脅し3度目の逮捕。もう聞いたらわかるやばいやつやん。結局ライオネルはティファニー殺害後も犯罪まみれの人生を歩み、2006年5月に懲役30年の判決が言い渡され、今なお刑務所に服役しているんです。12歳ってめちゃくちゃ若いじゃない。あんた12歳の頃何してたの？それはね、もちろんね、隠してましたよ。何？エロ。続いてのね、終身刑になった子供はアメリカ犯罪史上最も理不尽と言われる事件を引き起こした少女なんです。ブルーマンデー銃乱射事件。
突然ですが皆さんはアメリカンバイオレンスという映画をご存知でしょうか？この映画は犯罪大国アメリカの実情を描いたドキュメンタリーで数々の理不尽な事件が取り上げられている作品なのですが、その中でも特に理不尽が過ぎて理解に苦しむと言われているのが今回ご紹介するブルーマンデー銃乱射事件なんです。1979年1月29日、カリフォルニア州サンディエゴでブルーマンデー銃乱射事件は起こったんです。犯人はなんと当時女子高生だったブレンダ・スペンサー。ブレンダの家は祖父が元市長、父は大学の学長という名門中の名門の家庭で、ブレンダは何不自由ない暮らしをしていたというんです。羨ましいわ。にもかかわらず、なぜ彼女は銃乱射事件という悲劇を起こしてしまったのでしょうか。実はブレンダは幼少の頃から銃器に異常な興味を示す子供だったんです。声は、そして愛娘が可愛い父親はブレンダにねだられ、クリスマスプレゼントにとんでもないものを買い与えてしまうんです。それはなんと22口径ライフル。もう親子揃ってバカ。このライフルを与えたことが後にブレンダの精神を狂気に導いていくきっかけとなっていったんです。まあ当たり前だけどな。その後ブレンダはもらったライフルを持って射撃場に通い、射撃の練習に精を出すようになったんです。今まで以上に銃器にのめり込んでいったブレンダ。腕前はどんどん上がり、ますます銃器に愛情を抱いていくようになったんです。そして15歳になった頃にはライフルを撃つことに何にも代え難い快感を覚えるようになっていったんです。もう聞いたらわかるやばいやつやん。そしてとうとうその快感を向けてはいけない方向に離れてしまうんです。1979年1月29日月曜日の朝、ブレンダの家の向かいにあるクリーブランド小学校で事件は起こります。いつものように学校に登校してくる小学生たち。その毎朝の平和な光景に突如鼓膜を破るような大きな銃声が鳴り響いたんです。その音の鳴る方にはなんと愛用のライフルに弾を込め、自宅からこちらへ照準を合わせる女子高生ブレンダの姿が。彼女の発砲は一発にとどまらず、登校してくる小学生たちに手当たり次第に撃ちまくったんです。最終的には銃撃は20分間続き、小学校は地獄絵図と化します。その後警官が到着し、警官とブレンダとの間で数時間に及ぶ銃撃戦となった末、ついに警察はブレンダの逮捕に成功。終わってみればブレンダはこの事件で児童8名と警官1名を負傷させ、校長と用務員の2名を死亡させることになったんです。逮捕後、犯人が若干15歳の少女だと知り、警察は驚愕するんですが、彼女の犯行動機にさらに驚かされることになったんです。どうして撃ったんだという警察からの質問に、ブレンダは恐ろしい回答をするんです。その回答とは、月曜日が嫌いだから。日本のサラリーマンかよ。ブレンダは月曜が嫌いだから殺したという理不尽すぎる動機を告白したんです。いや、なんとも納得がいかないですよね。さらに誰を狙ったのかという質問には、誰でもよかったの。赤と黒のジャケットの子が気に入ったから撃ったと言い、上記の犯行理由の他に理由なんかなかったわ、面白かったんだもん、小学生たちは牛の群れみたいで簡単に狙えたわなどと笑って答えたというんです。もうサイコパスだな。最終的に当時15歳のブレンダ・スペンサーは2件の殺人とその他諸々の罪で有罪となり、25年以上の終身刑が宣告されたんです。いや、何この犯行動機、理不尽すぎだし意味不明すぎよ、本当に。確かに理不尽。はい、続いてはですね、イギリスで終身刑を受けてしまった少年なんですが、その彼は実はあるヤバい仕事を引き受けていたんです。その内容が衝撃的なんです。イギリス最年少のヒットマン。2011年3月、イギリスの東ロンドンで当時26歳の女性グリスタン・スバスイさんが射殺される事件が起こったんです。この捜査の結果、殺人は何者かに雇われたヒットマンの手によるものだと判明するんです。捜査を進めていくと、この殺し屋を雇った人物は当時22歳の男性アイザック・ビリーとされ、ビリーは殺人罪で有罪判決を受けることになったんです。そしてさらに実行犯であるヒットマンにたどり着いた時、警察は驚愕することになります。なんとそのヒットマンは15歳の少年だったんです。実行犯のヒットマンの名前はサントレ・サンチェス・ゲイル。わずか15歳にもかかわらず殺し屋をしていたんです。これはイギリスで最年少の殺し屋と言われ、当時世間を大きく騒がせました。そしてさらに驚くべきことなんですが、ゲイルが殺しの依頼を受けた金額、皆さんいくらだと思いますか？なんとその金額34,000円。ゲイルがわずか34,000円という報酬で人殺しを働いたんです。さらにゲイルは違法薬物のディーラーでもあり、14歳ですでに強盗の罪で犯罪歴を持っていたんです。聞いたらわかるやばいやつやん。それらの罪も重なり、ゲイルは終身刑の判決を受けることになったんです。はい、最後はですね、世界最年少で終身刑になってしまった事例をご紹介していきたいと思います。今までより若いってこと？ Yes!
世界最年少終身刑。2016年、エジプトで世界最年少と思われる終身刑が言い渡される事態が起こったんです。その終身刑を言い渡されたのがアハメド・マンスール・コラニー・シャララ君。名前長えわ。その年齢はなんと3歳。一体何が起こったのでしょうか。いや、3歳の少年が殺人を犯したとは考えづらいですよね。2014年1月、エジプトで反政府デモが発生したんです。3人の殺害や器物破損に関わったとして、デモ参加者の115人がまとめて軍事法廷で有罪を宣告され、終身刑を言い渡されてしまったんです。そして、アハメド君はそのくくりの中に入れられてしまったんです。融通聞かせろ。デモが行われた際のアハメド君の年齢は生後1年4ヶ月。そんな幼い子が殺人などを犯せるわけがありません。もちろんこれは完全なる冤罪だったんです。しかし、アハメド君を拘束するために自宅を訪れた警察は、アハメド君が幼児だと分かった時、なぜか代わりにアハメド君の父を拘束。そして4ヶ月後も拘留したんです。もうむちゃくちゃ。その後釈放されたアハメド君の父親は、息子のアハメド君も自分と同じように5人逮捕されることを恐れて、1年半近く逃走を続けていたというんです。逃げなくていいんだよ。その後に行われた裁判で3歳になったアハメド君に終身刑が言い渡されたというわけだったんです。やがてこの衝撃のニュースは世界に広がり、非難の声が強まったことを受け、エジプト当局はアハメド君が起訴されたのは人違いだったとようやく認め、現在は平穏な生活を送っているといいます。チャンネル登録と高評価よろしくね。